見えない出口届かないこの声、自分が何者かもわからない。もがき苦しみ続けて、そのでもいつか馳せた想いを糧にして決して変わらない決められたストーリーで、決して僕じゃ叶わないと分かっていたって。ねえ聞かせてよ、精一杯の声で手を伸ばして掴む